誰もが知るあの子、セイン・カンニュ。かつて日本のバラエティ番組で、彼の笑顔や才能がなくてはならない存在でしたが、今ではどのような活動をしているのでしょうか。今回の動画では、その華やかだったキャリアのピークから、現在に至るまでの彼の軌跡を追います。初期の国際的な家庭環境から芸能界入り、そして独立に至るまでの波乱に満ちた経歴を詳しくご紹介します。セイン・カンニュのキャリアはただのエンターテイナーのそれに止まりません。彼は多言語を操り、異文化間の橋渡しとしても活躍。テレビの前だけでなく、YouTube など新たなメディアにも積極的に挑戦し、新しいファン層を開拓しています。この動画では、彼のテレビ番組での成功から、事務所との対立、そしてデジタルメディアへのシフトまで、セイン・カンニュの歩んできた道のりを網羅的にお届けします。さらに、彼の現在に焦点を当てた内容もお見逃しなく、過去の栄光を背に、どのように自己再発見を遂げ、新たなクリエイティブな道を歩んでいるのか、詳細に迫ります。彼の物語は、単なる成功の物語ではありません。それは変化と適応の物語であり、常に進化し続けるセイン・カンニュの新たな一面を明らかにします。それではセイン・カンニュさんの初期のキャリアと背景についてから始めましょう。セイン・カンニュは1970年11月27日、アメリカ合衆国ニューヨーク州で生まれました。彼の家庭環境は多国籍で、父はフランス系アメリカ人、母はイギリス人でした。生後間もなくして両親が離婚し、その後母は日本人男性と再婚することになります。この家庭の背景が、セインの多言語能力のもととなりました。幼少期、セインは母の再婚相手の仕事の都合で世界を転々とする生活を送ります。彼はその都度、ローカルスクールに通い、自然とその地域の言語に触れることになりました。この経験は、彼が幼い頃から数カ国語を覚える大きな助けとなります。6歳で来日したセインは神奈川県藤沢市の小学校に入学し、日本語を習得します。学業を終えた後は横浜市のサンモールインターナショナルスクールへ進学し、その後アメリカに戻りニューヨークロングアイランドのホフストラ大学に進学します。しかし、交際相手との破局を経験し、大学を中退。そのショックから、一時的に日本へ戻る決意を固めます。日本に戻ったセインは、芸能界入りを果たします。初めてのスカウトは稲川元子事務所からで、エキストラやモデルとしての活動を開始、この時期はマネージャー兼タレントとしての二足のわらじを履いていました。さらなる活躍を目指し、同事務所を円満に退社し、その後フリーの期間を経て、新たな所属事務所に移籍します。こうしてセイン・カンニュの多言語能力と国際的なバックグラウンドが彼の初期キャリアに大きな影響を与え、多様な文化的理解をバックに持つ彼は日本の芸能界で独自の立ち位置を築き上げていきました。次はセイン・カンニュさんのテレビでの成功についてです。セイン・カンニュが日本のテレビ界で顔を知られるようになったのは、彼がサンマのスーパーからクリテレビなどの人気バラエティ番組に出演し始めたことからです。彼の持ち前のユーモアと、多言語に堪能であることを生かしたパフォーマンスが、視聴者に受け入れられました。特に笑っていいとも、のクイズコーナーでは、彼の広範な知識とチャーミングな人柄が光り、番組のレギュラーとして確固たる地位を築きました。彼のキャリアの最盛期には、テレビ番組だけでなく、CM 出演も多数あり、その人気は頂点に達しました。セイン・カンニュは特に消費者金融の CM での活躍が知られており、彼の顔が広告に使われることでその商品やサービスの知名度を一層高める効果がありました。その結果、彼は一時期、11本のレギュラー番組を持つほどに多忙を極めることになります。この時期のセイン・カンニュは、彼の言語能力だけでなく、独自のカルチャルなバックグラウンドが深く日本の視聴者に受け入れられていたことが成功の一因です。彼は日本語のみならず、その他の言語を使ったコミュニケーションでも視聴者との間に一体感を生み出すことができました。また、日本のバラエティ番組特有のリアクションや表現を見事にこなし、国内外の視聴者からも高い評価を受けていました。彼のテレビでの成功は、日本のエンターテイメント業界における国際的な才能の可能性を広く示すものであり、多文化が融合する日本のテレビ業界において新たな風を吹き込んだと言えるでしょう。セイン・カンニュの存在は、国内外の異なる文化背景を持つ他のタレントにとっても大きな刺激となり、彼らが自身の才能を生かす場を広げるきっかけを提供しました。次はセイン・カンニュさんの事務所との対立と仕事の減少についてです。セイン・カンニュの芸能キャリアは、多くの成功を収めた後、突如として大きな困難に直面します。彼の事務所との間に金銭面での対立が生じ、
特に報酬や印税の分配に関する不満が表面化しました。これはセインにとって大きな転機となり、彼は独立を決意することに至ります。独立の決断は彼のテレビキャリアにおける大きな転換点でした。所属事務所が持つ業界内での影響力とネットワークを失ったセインは、多くのテレビ番組からのオファーが激減し、一時はメディアからの露出がほとんどなくなります。この期間、彼は自身のキャリアと今後の方向性について深く考える時間を持ちました。セインカミと事務所との間では契約解除に関する法的な争いも発生し、一時は公私ともに非常に困難な状況に陥ります。しかし彼は法的な支援を得て、最終的には事務所と和解に至ることができました。和解後、セインはフリーランスとしての活動を再開し、新たなスタートを切ることに成功します。事務所との対立は彼にとって多くの挑戦をもたらしましたが、それにより独立後の彼の活動には以前にも増して個人的な色が強くなりました。自らの事務所を設立し、自分自身のブランディングとキャリア管理を行うようになります。この経験はセインカミにとって新たなスキルを身につける貴重な機会となり、その後の彼のキャリアにおいて重要な役割を果たしました。最後はセインカミさんの現在の活動についてです。セインカミがテレビ界でのレギュラー番組をほぼ失った後、彼のキャリアは新たな方向へと進むことになります。テレビでの露出が減少したことを機に、セインはナレーションや声の仕事に焦点を当て始めました。彼はその独特の声と話し方で、多くのドキュメンタリーやアニメでナレーターとして活躍。その声は多くの人々に親しまれ、新たなファン層を開拓していきます。さらにセインカミはデジタルメディアの可能性に目を向け、 YouTube での活動を本格化させました。彼はミスターココナッツというキャラクターを自ら演じ、この新しいアバターを通じて様々なエンターテイメントコンテンツを提供します。 YouTube チャンネルでは彼のユーモラスな一面が際立ち、料理や旅行、さらには日常生活におけるちょっとした楽しい出来事を共有することで、視聴者との新たなつながりを築いています。このデジタルシフトにより、セインカミはテレビとは異なる形で直接的にファンと交流することが可能になりました。彼の動画は多くの視聴者に支持され、コメントやシェアを通じてその人気はさらに拡大。彼の YouTube 活動は彼のエンターテイナーとしてのキャリアに新たな賞を加えたと言えるでしょう。テレビ業界での経験を生かし、自らの手でコンテンツを制作発信するセインカミの姿勢は多くの同業者に影響を与えています。彼は変化するメディアの風景の中で進化し続けることを選び、その創造性と柔軟性が彼の長いキャリアを支えているのです。セインカミの新たなショーにご同行いただきありがとうございました。私たちは彼のテレビでの成功から始まり、事務所との転機に至る奇跡、そして現在の YouTube での活躍に至るまでをたどってきました。セインが直面した困難とその克服の物語は、エンターテインメント業界での生存と進化に必要な要素を体現しています。彼のキャリアは変化に富んでおり、常に新しい方法で自己表現を模索していることがわかります。フリーランスとしての独立、新たなメディアへの挑戦、そして自らのブランドを確立する道のりは、多くの芸能人にとって参考になるはずです。セインカミのこれまでの旅と今後の展望について、あなたの考えや感想をぜひコメントで教えてください。彼のどの側面が最も印象に残りましたか？またセインのようにキャリアを大きく変えた経験がある方は、その経験についても共有してください。このビデオが彼の多彩なキャリアの一端を伝えることができたなら幸いです。これからもセインカミの活動から目が離せませんね。彼の次なるステップにご期待ください。あなたの声を私たちは楽しみにしています。